相場分析やっていきたいと思います。今日はビットコイン、イーサリアム、リップル、ビットコインキャッシュ、IOST、ネムの方をやっていきます。はい。何はともあれですね、週足が更新されました。で、どういった形で終わったかというと、皆さん爆上げおめでとうございます。はい。まあね、昨日のタイトルやったかな、まあ来週、なんていうかな、決着がつくみたいな、審判が降りるみたいに僕ね、タイトルしておりましたけども、まあビットコインからねやっていきますけども、このビットコインだとしたらね、まあここを下抜けるか上抜けるかでっていうね、まあ瀬戸際だったわけですよ。まあこのラインですね。で、まあ抜けてくれたということで、まあ一応はね、いい兆しかなというふうに思っております。そして、まあ、昨日新しく入ってきたニュースといいますか、まあ、仮想通貨に関係することで、まあ、イーロン・マスクがね改めてツイートを したと、それもね、上がった要因の一つだと言われておりますけども、どういった、ツイートだったかというと、まあ、イーロン・マスクがですね、過去に、テスラ社のそのテスラの車を買うにあたってビットコイン決済をしますよと発言して一回爆上がりしてるんですよね。で、ついこの間、やっぱり撤廃しますと、ビットコインでの決算はやめますっていうことで今度は暴落したんですよね。で、その理由として、挙げたのが、化石燃料ですね。要は自然に悪いと、自然環境を、に悪影響があるので、ちょっとビットコインでの決算っていうのは、まあ、ちょっと控えますよというふうに言っておりました。そして昨日新たに、またねツイートがあったのが、ビットコインでの決済をするための条件っていうものを、書いたみたいなんですね。で、その条件に当てはまるの、それをねクリアできるような状態になったらまた始めますよということですので、まあ、どちらかというとポジティブな、ツイートになって、まあこのビットコインをね押し上げる理由の一つにもなったのかなというふうに思っております。で、あとは、タンザニアですかね。タンザニアの国の方が、エクアルバドルに引き続き、まだ決定ではないんですけども、調査に入ったというふうな話が出ました。法定通貨にするための調査ですね。そういうふうに、まあ、今後ねいろんな国がすいません、参入してくるんじゃないかなというふうに 思いますので、まあ、ビットコインはねその都度やっぱりそれなりの好判断に、が出てくるんじゃないかなというふうに思っております。はい。では、相場分析やっていきますけども、昨日ですね、ここですね、まあ、ちょっと近づけたら分かると思うんですけど、はい、まあ、爆上げしたわけですよ。で、まあ、これ見てもらえば分かる通り、これ三尊、逆三尊なんですね、これね。完全にこの逆三尊の形を形成して、で、そういう好判断もありつつの、この直近の下落トレンドを、やすやすと上抜けしてきたということですね。で、僕ですね、一応、買いを入れるのをですね、結構ね、貯めて待ってたんですよ。貯めて待ってたんですね。で、この辺ですよ。この辺で待ってて、一応ここをね、抜けるぐらいに、なんと言いますか、抜けたらトレードに参加しようと思ってたわけですよ。そしたらですね、ちょっと用事が入ってですね、1時間半から2時間ぐらいの、ちょっと用事に出かけてたら、もうここまで上がってたんですね。ここまで。で、少し、ここ上髭が出てますけど、あー、ちょっとじゃあ押し目を待とうかなと思ったら、結構ね、勢いが強かったんですよ。ですので、これまだ上がるなっていうことで、もうここでトレード、一応ね、入ったんですよ、ここで。はい。
ちょっと遅いね、参加になってしまったんですけども、本当はね、ここで入れれたんですよ、僕。で、ちょっとしくったんですけど、まあ、それでもね、こっから、ここまでの今ね、利益が発生しているというところで、まあまあまあいいかなっていうところです。で、今後の展開ですね。一応こんだけの上昇波があったんですけど、この今ね、下げ止まっているとこ、上げ止まっている場所っていうのがですね、やっぱこの辺でね、めちゃめちゃまずはここですよね。この山のところでレジスタンスで結構効いてる場所。もう一つはここですね。で、効いてる場所なんです。はい。あとここですね。ここも実体戦レベルで結構効いてるんですよ。っていうのがあって今下げ止まってると。で、今度もう一段階上に行くとしたらですね、445万円付近っていうのが今度は、ここですね。このツートップ、まあこれ少しちょっと下の方ではあるんですけど、まあこの辺で、効いていると。あとこの辺ですね、で効いてますので、一応この2つをね抜けると結構吹っ飛ぶんじゃないかなと思います。この辺ぐらいまで来る、600万付近は目指してくるんじゃないかなと僕は思っておりますので、まあ一応この辺もありはするんですけど、まあ細かくね、見ていくならまず511万。そして、566万っていう風にですね、まあ、段階的な、目線としてはあるんですけども、まあまあまあ押し目は作りながら、であとはこの上昇トレンドに一旦は乗っかっておりますので、まあ、これがねこう延長されていって、まあ、この中をこうね押し目を作りながら、こうやってね行くみたいな、スタンスになっていくんじゃないかなというふうには思います。とりあえず今週はどちらかというと、まあ、頑張るチャートになるんじゃないかなというふうに思います。まあ今週というか、まあ水曜日ぐらい、結構ね水曜日に落ちること結構多いんですね。水曜日ちょっと今までのあれ経過見てもらえば分かると思うんですけど、水曜日ね結構落ちること多くて、まあ明日明後日ぐらいまで、まあちょっとね強気相場が続いてからの水曜日でまたちょっと大きな調整みたいな、そういった展開もあり得るのかなというふうには思っております。はい。で、この今ねずっと切り上げてきておりますので、まあこれがねどのくらいでまたね発射するのかっていうところになってくると思います。で、一応ねこの線はもう一旦上抜けておりますので、この辺がね、今ちょっと差し値が入ってるのかなというところで、ロングもショートも入りにくい状態ですので、まあどっかでちょっとポーンと上がったタイミングで、また上昇波が来る可能性というのは結構高いのかなと思うんですけど、まあ、RSI 的には少しね、もう買われすぎ水準まで来ておりますので、まあ、そこはね、軽視はできないと、まあ一応ねちゃんと、下落する可能性というのも見とかなくちゃいけませんよね。で、一旦下がるのであればこの辺は結構ね何回も買い支えられてるみたいなんで、1回2回3回4回ですね、支えられているラインっていうのが424万円付近ですね、っていうところがあるので、まあ、ここのね中今ここでサポートされればいいんですけど、またこの中に入ってきてちょっとボックスレンジみたいな形でうよいよする可能性というのはまああるかというふうに思っております。はい。で、乗り完全に乗り遅れたよっていう人は、まあここね一旦落ちてきてからの、ここ落ちてきてからの、ここの反発を狙っていく、もしくは実体戦レベルで伸びてきたのであれば、ここにね、向かって伸びると思いますので、ここからの押し目、伸びてから落ちてからの押し目、そして今買っとく、今買って、今まさに買っとくでしょ。それで落ちてきたらここの反発でまたもう一玉入れて、ただここを下抜けたらもう一旦損切り、
で、ここ実体戦レベルで上がってきたら、またさらに買いますっていう風な形で、まあ3パターンぐらいに分けて、トレードすると、まあ分かりやすい相場かなっていう風には思いますよね。まあ、こう遠目に見てもですね、やっぱこのモヤモヤ期間を脱出するっていうのは、まあ、結構なことだと思いますので、脱出できたその時っていうのは、まあ、かなりね歓喜で買いが入るんじゃないかなと思います。結構長い期間ね、ここからモヤモヤ期間をしておりますので、でこの辺とかこの辺もね、やっぱ効くとは思うんですけど、まあ、ただ、まあ、一旦のまあ、ここまで上げてきたらですよ、まあ、一旦のちょっとした障害にしか、過ぎないということで、まあ、問題はその上だと思うんですね。だから600万円台っていうところで、また結構、もやもやが続くんじゃないかなって思っております。で、買っていくのであれば、だから、今が買い場にはなるんですけどね、はい、でもちろんね、落ちてくる可能性も見なくちゃいけないんですけど、落ちる可能性っていうのはやっぱこの上昇トレンドですね、この上昇トレンドを下抜けするのであれば、一旦ねこの上昇波については、まあ一旦、終了っていう風になりますので、まあそこだけはしっかりと見といてください。はい、はい、じゃあ続きましてリップルです。リップルもこの三角持ち合いどちらを抜けるかっていう話をしていて、上抜けしてからの、爆上げですよねっていうのが来ておりますと。で、まあ一旦ね調整ターンに入ったんですけど、今また、4本陽線作ってきておりますので、一旦またこの高値をね、上抜けできるのであれば、また一旦上昇するのじゃないかというふうに思います。ってなると、まあ100円台ですね、ちょうど100円台のこのトップでつけてるこの値ですねっていうところを目指していけるというふうに思います。でこの100円台は結構硬くて、やっぱこの辺でしょ、この辺でしょ、でこの辺とかね、結構効いておりますので、まあ重くはなってると思います。差し値も結構入ってると思いますので、この100円台を目指してきた時に、結構売られてまたたらたら下がってきて、ちょっと横横するという展開は、まあ、全然あります。もしかしたら一旦この上昇トレンドまでタッチするっていうこともありえると思います。まあそうなった場合はやっぱりそのアセトラみたいな、こういうねこういう線が引かれて、この上昇トレンドをもっと上まで伸ばしてもらって、この三角持ち合いの中ですね、この三角持ち合いの中を、まあうようよこうやってねしていくみたいな、まあ、構図になっていくと思いますので。まあ、ぜひそこはね、皆さんも注視して見ておいてください。で今はね一旦買ってもいいんですけど、損切りをどこにするのかっていうところをよく考えておいてください。今落ちてくるのであればですね、やっぱりこの上昇トレンドの下タッチ、もしくはこの下降ラインのこの三角持ち合いのこの上の線のがサポートになるっていう可能性ありますので、急激に落ちるのであれば91円付近ぐらいまでは今やったら落ちてくると、要は5円幅ぐらいは落ちるのの可能性っていうのがありますので、まあそれとですね、やっぱここが重かったんですね。短期で見た時にこの辺がねめちゃめちゃ重かったんで、一応ここも警戒されると思うんですよね。 92.4 円付近ですね。でそういったラインを、一応ね、駆使して損切りラインっていうのをしっかり決めといてくださいと。でやっぱここ浅く見ときたいって方は、やっぱこの直近の3安値の場所を割ったらもう逃げると、95.1 円付近を割ったら逃げるっていう風にしとけば、まあそんなリスクなくね、トレードしていけるんじゃないかなと思いますので、やってみてください。RSI 的にはまだもう少し上がれると思いますので、まあ、ここを突き抜けてくれればですね、まあ、ちょっとしたいい感じのね買いが入ってくると思います。はい、はい、じゃあ続きましてイーサリアムです。はい、イーサリアムもこの長く続いてたこの、下降トレンドを脱出しましたね。で、まあ、いよいよ脱出できてからですね、
まあ、ダブルボトムですね。ダブルボトムにを形成して一旦もやもやしたんですけど、ここから一気に抜けてきたという形です。はい。で、まあ、抜けてからですね、まあ、すぐ横始まってたんですけど、まあ、小さなね、加工ボックストレンドですね、加工のボックスレンジ、ボックスじゃない、平行チャンネルが、まあ、引かれてたんですけども、今少しだけね、ちょっと抜いてきてますよね。抜いてきて、この上の線がサポートみたいになってるんですね。まあ、これ見てもらったら分かるんですけど、一旦陽線で抜けたんですけども、ここからの上昇があるっていうよりは、ここが今サポートになってじりじり下がってきてるって感じなんで、またここのねボックスレンジに入ってくる可能性あると思います。で、入ってくるのであれば、まあ、このボックスレンジというよりはですね、これがこう延長されるというよりはこの三角持ち合いのこのラインの方が効いてくるんじゃないかなと思います。ですので、こう落ちてきたらここで横して、じわ下げ、まあ、どっかのタイミングで上がる、まあ、例えばビットコインが上がったタイミングで上がるとか、そういった風な相場になってくると思いますので、まあ今ね仕込むというのもありなんですけど一応ね、イーサリアムの場合は、まあ世界中のね誰もが、意識しているラインっていうのがやっぱこれなんですよね。この32円付近の、まあ、この辺でねビタンコのビタビタに効いてるこの、上値が重い線っていうのがありますので、一応ここをね目指すところまでは、まあ、見てると思うんですよね皆さんね。ってなってきますと、まあ今はね一応押し目ターン、こんだけの上昇があったので押し目ターンということで、まあ、ここからの上昇っていうのを目指していくと。で、そこにはまあいくつかのこういうラインっていうものがやっぱありますので、一つ一つクリアですね。28万8000円付近、そして31万1000円付近っていうところを、抜いていったら、まあなんとかね、このビタンコに来たラインを抜けていけるかどうかの挑戦権というものが与えられるんじゃないかというふうに思っております。まあ一回こうねまた下掘ってくるってなると、まあ今回のこの挑戦というのは失敗かなというふうになりますので、まあそこはよくね、チャートを見といてください。まあまあね、まあその基本通りというか、どこで入れるのっていう風になった時に、やっぱここのね下タッチまで待って入れるっていうのが一つ反発するかっていうところを見てね、はい。で、心配な人は今入れてからの落ちてきても、反発で入れるっていう風な展開、そしてここの直近の最高値を上抜けしたら入れるっていう風に3段階ですね、そういった、玉の入れ方をするっていうのは、まあ一つ、参考としてあると思います。はい。まあそういう感じですかね。まだとにもかくにも、まあイーサリアムも上げてきてよかったなと。で、イーサリアムに関しては、ですね。まあ7月入ったらすぐ大型アップデートがありますので、やっぱそれでね、鍛え上げっていうのも、まあどのタイミングかで来る可能性もありますし。あとビットコイン自体もですね、11月に大型アップデートがありますので、それに転じてね、ビットコインが上がると他のも上がりやすくなりますし、でイーサリアム単体でも結構ね、強い相場になる可能性っていうのはありますので、まあ、よく、そこに関しても、一応ね心の片隅に入れながらチャートを見といた方がいいというふうに思っております。はいはい。じゃあ続きまして、長くなりましたけど、ビットコインキャッシュですね、今日は。で、ビットコインキャッシュに関してはですね、このダブルボトムの、まあ、ネックラインを上抜けしたんですけど、ここね、ネックラインは上抜けできたんですけども、一応この三角持ち合いの中にまだ中を推移しているんですね。ですので、まあ、抜けた、まだね、だから伸びしろとしては、
ここ抜いてきたらまたね強い上昇が上がるんですよね。だからこっからねまたそのビットコインが下がってくるのであれば、この三角持ち合いの中をまたね、延長するっていう感じだと思います。そして、上抜けるのであればかなりね強い、ビットコインキャッシュは上がるときはめっちゃ強いんで上げてくると思います。だから伸びしろはあると思います。で今短期で見たときにここは三角持ち合いですよね。短期で見たらここは三角持ち合いみたいな感じで、なっておりますので、まあ、ぜひ見といてもらえればと思います。まあこれ今ちょっと1時間足なんですけど、もうちょっと時間をね短くすると、結構効いてるんですよここは。はい、ってなりますので、まあそれを見つつトレードに参加してくださいと。で今はね中間のところですので、まあ今このモヤモヤから脱出するような、要線を出してくるのであれば、まあトレード入っていいと思いますけど、まあ無理に入らずねここを抜けてから入っていくっていうのも全然、ここを抜けてからねを待つっていうのも全然ありだと思いますので、まあ、急がなくてもいいと思います、うん、でもし落ちてきたらしっかり落ちたタイミングで買っていけますので、それをちゃんとね今買うというよりは一時ちょっと様子を見とって、あとは他のね通貨の動きとどう、相関していくのかっていうので判断すればいいというふうに思います。はい、はい、じゃあ続きまして、ネムです。はい、ネムですね。はい、ネムはもう結構上がってきたんですけど、この長期に続く、この下降トレンドを上抜けてきたと、上抜けして、換気というよりは抜けてから横横っていう感じになっておりますと、まあ、この横横はまあやっぱね出来高がここ見てもらっても分かる通り弱いので、まあ上がる可能性としてね言うのであれば、まあ、今からまだねビットコインが上がってくる、それに相関するっていうのが一つと、一旦ね主要な通貨たちが落ち着いてから、そのタイミングでこういうね、サブ的なコインがストーンと上がってくると、いう風な形な、この二通りだと思います。でこのそれがなければですね、地場下げでこのここが、サポートになる形で、一旦横横しながらまた下がって横横しながら下がって、横横しながら下がってを繰り返していくんじゃないかなというふうに思います。はい、ですので、まあ今一旦はまだね、今ここで入れるタイミングではないのかなというふうに思います。でまあこっからさらにね上がってくると、まあここを目指してくると思うんですよね。この19円ちょうど付近を目指してくると思いますので、今回のこの直近のこの最高値、これ3回挑戦して、2回ですね下げ止まってる場所があるんですよね。1回2回3回挑戦してここをね破れなかったわけですよ。だから 18.4 円付近っていうのが結構効いておりますので、ここを抜けてから、まあ、トレードに参加するっていうのはまあありかなというふうに思いますので、まあ、そこは見といてくださいという形です。まあ、無理に、今入る相場ではないっていう感じです。はい、はい、じゃあ続きまして IOST です。はい、 IOST ですね。IOST はですね今回の上昇波では一応ね、いくらか上がってはこれたんですけど、陽線めっちゃ出てね上がってはこれたものの、抜けれなかったんですね。この下降トレンド抜けれなかったんですよ。ただまあ他のね通貨がまだね伸びていくのであれば、ここいずれ抜いてくると思いますので、まあもちろん他の通貨次第になってくるんですよね。特にビットコインですよね。でまあビットコインキャッシュと一緒でまだこのねラインの中に、まだ依存しておりますので、まあ、ここからね、さらに抜けてくるのであれば、もしかしたらポーンといったんねストーンと、だからビットコインキャッシュと IOST については、まあ一旦抜けたらストーンって上がる可能性ありますよね。他のにちょっと出遅れてますので、結構この仮想通貨っていうのは、他の通貨に出遅れたやつも後々追いついてくるっていうのがありますので、そういったのを考えると、まあ伸びしろがあるっていうふうに見方もありますよね。はい、今仕込んどいて、ここを抜けた時にストーンと、
上がってくるっていうのを見ると。でここのねダブルトップをつけたこの場所 3.35 円付近を抜けてくると一旦結構強い上昇幅が来て、まあ、4円台まではまあちょっと遠いんですけども、4.8 円とかですねその辺ぐらいまで上がってくる可能性っていうのはあると思いますと、はい、で上昇トレンドに、転じればね4円付近も全然目指してこれると思います。で4円を抜いてきたら今度は6円付近っていうところがありますので、まあ、それぐらいまでの伸びしろっていうのはあると思いますし、好調な時の伸び方っていうのは IOST 強いので、まあその辺をね、加味するとまだまだね、将来性がある通貨としてはまあ見れるんじゃないかなと思いますので、まあ、ぜひね、買い場というところを今はね見極めておいてください。僕だったらですね、僕は、1.4 円で、の玉っていうのはもう結構高値で売ってしまったんですけど、また新たにね玉を入れようと思って待ってたんですよ。で待ってたラインっていうのがですね、2.4 円付近ですね、 2.4 円付近まで下がってくるのを待ってたんですけども、まあ 2.8 円ぐらいまでしか落ちてこなかったんですね。ですので、まあ、僕はまあ一旦ちょっともうちょっと落ちてくる可能性もありますので、もうちょっと、トレードは待っとこうかなというふうに思います。ただここをね上抜けするのであれば、まあ、少し入れてもいいかなというふうに思っております。はい、僕も IOST は結構ね、まあ、買っております。買いたい派の人ですので、ここを抜けてくると少し買ってもいいかなというふうに思っております。はい、まあ、どっちかですね、落ちたタイミングで、もし落ちてくるのであれば、やっぱここはね、もうめちゃめちゃここね、サポートされてますよね。さたたたたたたってこうね、で、この辺でもサポートされておりますので、この辺ね。って考えると、やっぱここまで落ちてくる、じゃあここよりは下げないっていうふうに結構思うと思う。まあ、ここを下げたらもうかなり悲観ですけど、まあ、おそらく下げないだろうというふうな考え方で言うのであれば、やっぱここ付近で買うのが一番いいですよね。2.85 円ですね。まあ、そこで買えたら、まあ、そこを狙っていくっていうのと、まあ、2.4 円まではもう一旦下がる見込みはないなと思いますので、どちらかっていう感じですよね。で、ここをこう引っ張ってもらうと、まあ、こういうね、こういう中のレンジで、こうやってね、推移していくっていうふうになりますので、そこをよく見ておけばいいというふうに思います。まあ、もう一回ぐらい上挑戦して抜けきれなかったら、まあ、たらたら下がってきて、下タッチまで来るかなというふうに思っておりますので、はい。まあ、ぜひね、トレードしてみてください。まあ、よかったですね。まあ、これがですね、まあ、どっちに来るかによってはですね、結構長期で考えなくちゃいけなかったわけですよね。作戦の方向性とかもですね、またね、変えていかなくちゃいけなかったわけで、まあ一旦は上を目指してくれたっていうことで、まあ戦略もね今度中期短期の方も、またね、トレードに参加できるような相場になってきたと。現物だけでだったらですね、まあ一応ね利益は上がってるんですけど、まあそのね回転性というか、まあ資金のね運用性がねやっぱ悪くなってきますので、まあ、どんどん回転したいですねっていうところで、まあ、今日の動画をそろそろ終わりたいと思います。今日の動画が良かったと思う方は、チャンネル登録といいねボタンよろしくお願いします。で僕が使っている、取引所は、コインチェックと、ビットバンクを使っております。ビットバンクは、手数料が安くてアプリが使いやすい、そして差し値取引というものができる、この3つがですね、いいので、まあ日本に住んでるトレーダーの人たちはほとんど登録しております。登録しているんじゃないかなと思いますので、まあ、ビットバンクは結構ね、誰もが使っておいた方がいいというふうに思います。そしてコインチェックですね。コインチェックの方は、手数料は少し高いんですけども、取り扱っている通貨が日本で最も多いんですね。ですので、手数料が安くて使いやすいビットバンクと、手数料は高いけれども買いたいコインを、結構ね幅広く買えるコインチェック、この2つを持っておくとかなりね有益にトレードができると思いますので、ぜひ登録してみてください。概要欄に載せておきます。ということで今日の動画を終わりたいと思います。おつー。